今日の上野動物園。ほら、その間あるんじゃん。あ、仕事疲れたのかな、これ。そうじゃない。なんか休ました。何？おい、待って。何して止まってんの？あ、見る、誰かのお目目見る。なんだね、それで、しんべヱさんとお姉ちゃんのパパが昔からですね。お姉ちゃんのパパ。なんか岩にまたすごく。あ、お花ない。ママちゃんとママ、ママちゃんとママ。ママちゃんとママいつも一緒にいるのにね。ママちゃんとママ離れてる。どこの？どこ行った？あ、ここ下見でいいかもしれん。後ろから見ると。あるんか。
해줘? 그래 볼까? 너무 상쾌해.
アジアゾウだ。ほら、あら、親子じゃん。アジアゾウの親子だ。耳小さいね。そうだね。わ、子供動いてる。じゃあ両方動くよ。大人は動かないの？鼻動いてんじゃん。あ、歩き出した？うん。おお。あ、子供がこっち来た。ゾウが近づくまで。水飲むんじゃない？水飲むの？多分。水？あ、お父さん。アジアゾウな。あ、飲んでる。アジアゾウだ。アジアゾウが住んでいるのは？アジアゾウが住んでいるのは？アジア。アジアか。ジャブー。アジアゾウは泳げるの？スイって？お、小さな耳と長い鼻。体も大きいし、体も大きいけど、目はとっても小さい。横になって水浴びしてんだよ。水遊びしてるの？大きいね。めっちゃいいんだよ。ほら、叩かない。ちょっとすいません。来たらきっと押さない。うわー、かわいい。なんか溺れてねえかあれ。誰が？子供？大人？子供。子供？あれ溺れてなくね。大人は？おふふ。なんだか水やりしてるんだね。あ、なんだか、これは川ですか？あ、ねえ、これは川ですか？で、これは川ですか？プールです。プール？プールか、これ。なんだか水遊びしてるの？そうね。なんだか水やりしてるの？水遊びですね。子供のゾウさん大丈夫かな？暑いのか。なんか他のとこ見てみようか。うん、いいよ。次は何に会えるですか？だよ。こっち？
お水やってる。水やってる、暑いからね。お花上にあげてるね。くにゅくにゅしてる。なんか来るのいた。お母さんお母さんで。遊ぶのは？遊ぶの？そう。あっちでしてたもんね。今お水で遊んでるの。お花でさ、やっ待ってさ、お父さんが写真撮るって教えて。そうそうそう。ベッキー。ジョー。どうやったね、見てじゃあね。なんでうちは遊ばない？本当だ、黒いのいたわ、本当に。どれ？なんだっけね。どれ黒いの？なんかお水のとこに黒いのいるって言ってたもん。母さんどこ？ねえ、なんだろう。行こう。どうなんだ、見た。どうしたのかな。上がらないみたいな。上がれないな。
金ないみたい。お金ないよって言ってるお母さんだ。お母さんお金ない。お母さんだお金ないよ。お金ないよって言ってる。大物ブーがいない。いるはずじゃん。できるのか。なんだけど。パン見える。端っこにいる。本当だ、そう。いたね。アジア人。違うぞ。おお、見た。いたじゃん。鼻で。お水飲んで。すごい。これはなかなか見るから貴重な。面白い。
他のね、あんまあんまする。あ、人参食べた。ちょっと高い多分人参だ。人参。味変してあっち持ってくるママ、ほっちゃけるから見よく見えた。あいいね待ってんのじゃ。こっちから見えるよ。大きなでも葉っぱ食べるよ今。これ食べた。食べた？あ、柳Yeah, it's so cool. 全然ちゃっちゃんとこ行こうよ。Okay. Now you can take it. You can hit?こっち見てんだよ。可愛いね。こっち見てる。